されましたが、ゲームが続いています。右サイドバック、鹿島アントラーズ2番の伊藤幸俊から11番ミッドフィルダーの前田、遠藤、キャプテンの遠藤が高いポジションを取っています。伊藤から前田の足元、ドリブルが得意な前田、前を向く、仕掛けた、チャンスになる、クロスが上がってきた。いや、松木さん、前田が持ち味見せましたね。いや、そうですね、やはりこう自分たちの良さをね、はい、引き出すだけの今ね、いい見事なプレーを見せた中島。おい、そして井出口、浅野から前田、ペナルティーエリアの中、仕掛けるシュート、ワンタッチがあって日本ボールのコーナーキックになります。はい、中島のねコントロールですよね。はい、今ね、まあ、その足に当てる前に相手を見てるんですよね。相手を見てここだっていうところにボールを置けてるんですよ。そして相手にボールを失ったんですけど、その後の井出口のプレスですよね。はい、そこの予測ですよ、早かったですね。さあ、日本ボールのコーナーキックです。の外に出て治療を受けています。井出口から浅野、浮かせたボール、浅野が難しいボールよくキープした。11番の前田を使います。左利きのドリブラー、外を伊藤が回る、前田からのクロス、野津田が待っていましたがシュートを打つことはできなかった。キャプテン3番の遠藤、中を見てクロスが上がってきた、落として野津田、前田からのクロス、シュート、うわ、コスタリカが守りました。10番中島のシュートはどのような方から気をするか、じわじわと上がっていきます。松本、向こうのサイド、田中ハイマスイッチして来ましたね。さあ、左足シュート、いやー素晴らしい、決まった、同点。いやー思い切り森田選手もシュート来るとは、はい、思ってなかったんじゃないですかね。この角度からゴールに突き刺さりました。いや、早すぎてカメラもね、置いてないですもんね。思い切っていきましたね。はい、まあ、やっぱりこういう思い切りっていうのがね、そうですよね。はい、宮地さん、はい、この入った得点の松本山が今度はどんなことを狙ってくるか。また振られるんじゃないですか。縦に行って前田の仕掛けを追い越した。はい、誘発した、前田打った、決まった、抜けていった。トスの時にはこれをやられた松本山田が今度はやり返した形になりました。前田の打ったシュートが綺麗に抜けていきます。しながら前田に渡して、そこからハイマーは追い越すと、ハイマーを使うのか中に切り込んでクロスかシュートは、ここは前田の判断なんですよ。でもそこまではもう共通してますよね、あの理解が。カズマ倒れるで打つ、ここが北本も抜ける、山本も抜けるですから。いや、チャンスですよ。ドリバがボールを持つ、多くのサポーターが詰めかけています。阿部から柴田、柴田ミドルシュート、ゴールキーパーの鬼が弾く、こぼれ球、もう一度シュート、どうだ、押し込んだ、逆転ゴールは松本山が、22番の前田、前田は松本加入後初ゴール、そしてプロ3年目リーグ、湧き上がるように松本の選手が何度となく後方から出てきてシュートを放ちます。柴田、飯尾、そして前田ですよね。入れ替わりませんでした。ボールキープです。ちょっとテンポ変えました、木山。木山対富田っていうのも感慨深いマッチアップになってますね。はい、ドリブルが運んで前田シュート、前を向けば岩上選手とパンチあるシュート持ってますから怖いですよね。大胆かつ繊細にシュートを狙っています、岩上。そして前田ドリブル、シュートいきます。この積極性が2ゴールにつながって、まだエリアの中に選手はいない。横浜、さあボールを奪って松本です。帯永前にいる、そして向こうのサイド、木山も、失礼、岩田も上がっていくがシュートに行く。少し素直すぎたシュートになってしまったでしょうか。小村さん、うん、そうなんですよね。帯永ヘディング、さあチャンスになる、3対2だ。一気に攻め込んでいく松本、田中今中に送って岩上だ、もう一つ左、左岸の前だ、クロスバー直撃。ストライカー阿部芳郎、今
チに戻ってきました。サイドからクロス、うん、角度はほとんどありませんでした。となるとこの前が煽られる、そんな強い風が吹きます。やはり今日も風の影響非常に強くありそうです。さあ岩上へ走り出した前田とオミナ、トールマン面白い、オミナオミナシュート強い、前田でした。キアヌ、ここに広島から移った工藤が絡んでいきます。もういいですよ、ダイレクトパス、サイドから酒井上がってクロス、セカンド一つの今日ポイントです。オミナのところ、さあ前田、久々のこの2人の崩しだ。オミナ回りますよ、手前回っていきました。さあ前田と前田選手に1人増えましたからね、だから非常にこうチャンスが多くなりましたよね。今も最前線には前田が残っていました。ツー、トップ気味になっているやはり後半の松本、そしてその前田から田中が上がってくるシュート、荒井ここに止めた、ただ拾ったのは松本です。松本です、今シーズン初挑戦の J1 現在15位。さあ前田がボールを持ってスペースに田中、グランダーのボール、ここは次のあるディフェンスを見せました。浦和も行ってるはずだしね、そういう意味では今季の浦和は速攻も遅攻もできるということになります。さあここは深い位置に侵入した松本、前田2人を引き連れて岩上からのクロス、最後は木山、蹴れば帯名がいます、収まりますからね帯名のところ、そして前田、前田粘った、いや素晴らしい、逆サイド見れるかな、寄って岩上に入れる、素晴らしい、田中ハイマがもう上がってきている、チャンス、ハイマ、ハイマの折り返し、高田つかんで帯名へ、このスローイン一つ取っても結構間合いを入れます、間合い取るんですよね、帯名、はい、です。さあそして前田直樹、よく見せた、空いてる場所を使って田中ハイマ前に入れます、岩上シュート打ちました、ナイスキーパー、手に当てました、赤星、しかしボールを奪った松本、前田、これが前田のプレー、突破します、中には帯名上がっていく、帯名、西川が仕事で防ぎました、出たりもしたんです、ね、あそうですか、はい、さあ山川がチャンスを迎えそうです。前田サイドに今度は流れていった前田、中3枚入ってきています、今日リーグ初先発、さあかわしていいところ、帯名わずかに外れました。今日は共に361のフォーメーション、ミラーゲームのような形になります。右サイド、クロスが上がる、ファーサイド、ヘディングシュート、ゴールキーパー織が弾いたが、殿池さんからありましたが、その反省を生かしての後半立ち上がり、17番の飯尾から一度戻して前田、低いクロス、ドリブル出せる、ゴールキーパーの小木がボールを押さえ、ニアサイドへ、セカンド拾って、酒井から、残した、さあ面白い、中に入ってくる、小木、後ろからシュートだ、山形の選手に当たったか、松本ボールになります。さあそして簡単に金出てきが、面白い、抜けるか、面白いよ、これ右サイドからもう一枚来てますからね、逆サイドから後藤が上がっています、高さのある後藤、その後藤が出た、ヘディングシュート、ほぼ全員が上がってきました、松本山が横に、そして前田仕掛けるか、かけてきてヘディングだ、いやーポストのところに酒井が突っ込んできました、右から中、跳ね返りを木山から、右田中ハイマ、前田が右にいる、中に帯名が待っている、さあ前田得意の形になるか、おっとここは倒されてファウル、
さあこの辺りも鍛え上げられたものを感じるという松本山雅のリスタート。仕掛けて倒された形になりました。ファウル、アントラーズ庄司のファウルです。関根との1対1はよく守ったプレーだったんです。ここが前田との戦い。そうですね、最初は、さあここから早く攻撃につなげたい16番の鉄とボランチ。そうですね、ここでしっかりまず前を向きてどれだけ追い越せるかですよね。まだボールをキープします。いや、いいだ。そして27番ボランチの柴田、うん、左サイド、左のウィングバックの24番那須川、左利き。岩沼が来る。前に走った木山がいて一度左の前田に入れました。どうクロスを上げるかってところですよね。前田右足、帯名がいた。岩上が浮き球、また帯名、面白いと思いますね。また帯名、早間、そして坂、ここは木山です。チャンスですね。木山が戻してボールを前田、前田が持って前を向いた。前田がドリブル、ドリブル。さあそして右サイド、これは一発的なチャンスだった。 PK ですかね。おーっと、これはイエローカード。岩上がプレッシャーをかけます。あ、ナイスプレー。木山が反応、すぐプレッシャーをかける田中葉山。一周から逃して、さあ前田、まあ、粘った。いや面白いよね、持ち方。前田シュート、そして前、前田を狙う。前田が抜けていく。さあこの人のドリブルが持ち味だが、うまい技術を使った。最後左足で、取りました。吉田放り込む。ゴール前入って水沼、岩が一度ボールを体に入れたんですが、前田直樹がプレッシャーをかけました、はい、さて玉野さん。そうですね、本当に体が持っていかれそうなような感じの強い風が吹いております。1半現在が、そうですね、6メートル前後の南寄りの風でしたけれども、今日は昼前後からこういった6メートル前後の風が吹いています。さあ田中松、ここは柏木が持ちます。確かに今シーズンの柏木はボランチということで板についてきました。自分自身のプレーに対して大人になったと話していました柏木です。ここは激しくいきました。関根ファウルで一見ロングボールの多い単調にも見えるんですけども、はい、時間帯によっては必要なプレーになってくるかもしれませんね。下がった前田、ここまで戻って守備をします。降りて岩上、前田のパス。1番の木山、ボランチの選手です。長いボール、西がここにいます。まあ、新潟が支配しているかという感じですが、はい、変わりはないですよね、前半からね、はい、率のところを見るとね。しかしここも主導権を握るのは新潟、川口、ここまで、ね、深いところ入ってきた。ここまでね、前の選手下がりますからね。変えないスタンスっていうのが大事でしょうね。